沙汰しております。去年の11月ぐらいでしたかね、から3ヶ月半ぶりのキャンプにやってまいりました。今日はね、一応ソロで来とるんですけどね、ソロクルですね。ちょっとお仲間の皆さんポロポロといらっしゃいますので、楽しみたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。めっちゃ電話鳴っとるし
いなおじさんたちやな。あ、おしゃれ配置した。おしゃれ配置や。ではでは味見します。いただきます。いや、すげえすげえ、マジや、ほんまもんや。マジグラタンいただきました。ありがとうございます。こんな感じです。アウトドアや。アウトドア、アウトドア。いや大丈夫ですよ。大丈夫です。無理してもらわんでも大丈夫です。ブランドしてもうたんで、無理していいですよ。うわほらもうええわみたいな。やり捨てみたいな。あれでしょ、伊藤さんでしょ。終わったし、サブとしてたい。はい。うまいわ。ほんまうまいわ。ディワディワ吊り橋ちゃうわ。蟹瀬の吊り橋オートキャンプ場に乾杯。いいね。なんです。もちもち。うわー、とろとろです。いただきます。ありがとうございます。とろける。やばいでしょ。ああ、これ幸せやね。これいただきます。口の中に一瞬にこう油が広がるっていう。いやー、こんなんできんねや。6時間かかります。6時間か。シェフやね。ああ、美味しかった。めっちゃ美味しかった。ありがとうございます。ビビるレベルや。妖怪おばばちゃん。アップしてええねやろかな。妖怪おばあちゃん、今のところ採用していいですか。いいですよ。いいですか。いやー、もうちょっと編集に悩むわ。酒飲みやろ。乗っていい女子にはこんなチョコレートとかどうですか。ありがとうございます。今女子って言いました。このキノコ
この山食べ方どうやる？普通にチョコを舐め切ってからよ。わてらとしってます。当てら当て